こんにちは、シェアピクリエイターの妻木です。動物さんとの幸せ共有体験、シェアザハピネスウィズアニマルズを略してシェアピの楽しさをお伝えするシェアピテレビ。動物園の新しい楽しみ方の一つは、飼育員さんが動物さんのためにどんな選択肢をどんな風に用意したかを知ってシェアピること。そして選択肢が増えたことで動物さんができることが増えたのを見てよかったなぁとシェアピることです。その具体例をご紹介すべく、熊本県にあります熊本市動植物園を取材させていただきました。ありがとうございます。今回は飼育員さんたちが用意した選択肢の効果でニホンザルさんたちの行動が多彩になっていますよというところをご紹介したいと思いますので、ぜひご覧いただいてシェアピっていただければと思います。ほら歩いてる、なんか山の中歩いてるみたいになってる。更新するんですね。こうやってほらスズメを追いかけたりとかして、今あスズメさん入ってくるから追っかけたりして、ね、はい、餌をね、落ち葉の中に、あ落ち葉の中に何を撒いたりするんですか。ですね、穀類だとあの、はい、ひまわりの種とか、青米と小麦、朝の実ですね。いや、いろいろ結構バラエティに飛んでいいでございますね。そりゃ探す楽しみがありますな。そうなんですよ、小さいのでこれをこうみんなこんなやって探して、ね、それ本来そうしたいんですもんね。そうですね、エンリッチメントとして自然ではそうやって多分餌を探、あご飯を探してると思うので素晴らしいでございます。それを取りに来るスズメを追いかけて、なるほど、そうかスズメさんはそうか、それを取りにね。そうなんですよね、よくスズメを追っかけて遊んでます、ね、いやでも捕まえたりはします、しますよね、はい、食べます、はい、食べますよね、はい、スズメさんも命がけど、そうなんですよね。でもなんか違う栄養が入りますね、そうするとサルさん的には、ね、はい、これサルさん今何名いるんですか。今14名14か、はい、仲良く、全員仲良くいけてるんですか。そうですね、あそれは何よりだ、はい、軽い喧嘩はあるんですけど、でも隔離するほどではない、はい、それは何より、あら、いいとこでいいことしてんの。いや、いいわ。2歳の葵ちゃんっていう子だ。すげえ、秒で見分ける。2歳の葵ちゃん。葵ちゃん、背中最高。最高。いいね、そのちょっと揺れる感じね。なるほど。そっか、斜めにして、はい、わざと。ゆらゆらするようにしてるんですね。はい、あれ、斜めに置いてるだけですか、置いて、江戸の上に置いてるだけですか。そうですね、はい。下を固定してるわけじゃないんですよね。そうですね、はい。そっか、それでこんなビョンビョンするんだ、いいな、これ、あ、いいね。あー、そっか、ちょっと自慢したいのかな。特に小猿さんがバインバイン、バインバイン好きなんですよね。大好きです、ね、もうなんか、ここにも多分バインバイン、そっか、こう斜めにしてこうすればバインバインがバインバインしてる、ありがとう、言って分かってるな。バインバインが、そっか、こうすればバインバインできるんだ、固定しないで。なるほどね、まあ、いろいろでも細かくあれですよね、枝で止めたりはちょっと支えたりはしてるんですね。はい、そうですね、ところどころは。ところどころ。はい、ガコーンと落ちるようではないけれど、はい、すごいな、細やかな、バインバイン。ああ、そっか、こうすればいいんだ。なんか、ね、止めなきゃいけないのかなと思ったけど、そっか、こうすればいいんだ。あ、空間も上手に利用できますよね。バインバイン、ありがとう、バインバイン見せてくれるのね。そうですよね、この上の方を使えますもんね。あら、いいのね。あら、素敵な後ろ姿。また葵ちゃんですか。はい、葵ちゃん、ね。葵ちゃん、ありがとう。葵ちゃん、すごいね。ちょっと山みたいだね。いいね。おー、ジャンプして、またバインバイン、バインバインしたい。おー、ぶら下がって、落ちちゃった。ああいうことしたい。1歳になるルイちゃんっていう。ルイちゃん、ちっこ。ね、だって、そんなもっちゃ高さがね、あるお家じゃないけど、これぐらいでもバインバインできりゃいいんだ。そうだ、低いからって諦めてる場合じゃない。いいんだ、低いバインバイン。いいこと教えてくれた。ねえ、これだって、ここ歩いてるときに向こう側が見えないのがまたいいですよね。なんか視界から消えれるし。静かになりました。あ、でも上の方で。ほんと覗き見ですね、これね。ね、探す楽しみがあって。秋にはもっといっぱいになるね、木がね。はい、赤とか黄色の落ち葉が生えてくる。そりゃ見物だ。どこにいるかがわからない。この、あの、うにょうにょの、あ、これだ、これだ。うわ、素敵。もう山で見つけちゃったみたい。
何か食べている。つまきさんが素敵って言ってくれて、いや、シヤピってますよ、めっちゃ。わ、何を満喫されているのか。お、見えた。何か食べている。いいな、あんなフレッシュなもん食べたら本当にいいだろうな。うおー、すごいな。すごいすごい。移動した移動した。移動して次行っちゃったりなんかして。何もすることがないと対決でグルーミングね。すげえ励ますけど、励てないですもんね。やや励ました。やや励。これでもまだ励る。強敵手前な。何だろう。あと、ちょっとうっかり落ち葉を入れなかったり、ちょっと忙しくて入れなかったりとか、遊び道具がないと、もうやることね、日が長いので、もう遅くまでずっとやってる。一晩で励る。一晩。そっか、結構強敵なんだぞ、毛抜き問題。自分で食べたりとか。そっか。で、なるだけその暇を与えない。ね、やることを用意する。そっか。そんなにすぐに反応が出ますか。へえ。いろいろやることあんのにな。いや、まだ考える楽しみがありますね。何したら絶対毛抜きしないか。冬場もね、剥げるんですよね。あの、夏毛から冬毛。で、その時は多分タンパク質不足じゃないかなって話して。じゃあ、なんか煮干しとかゆで卵とか食べる系なんですか。そうですね。とか、おから団子をね、作ってやったら、おから団子くんなのふわふわになる。あ、おから団子で毛がふわふわに。ふすまとね、ふすまとでお団子作って、うまそう。へぇー、そしたら毛がふさふさに。へぇー、10日ぐらいでね、うっとか。へぇー、やっぱそう、栄養の、今は虫とか食べてるじゃないですか。ね、あ、冬場になると、もう木もほらあんまりいなくなって、そうですよね。食べないし、そうなると取るかな。へえ。やったら、試しにやったらね、すごかったね。へえ。やっぱ何でもやってみるもんですな。そして秋には栗もなります。素晴らしい。栗すごい喜ぶんじゃないですか。やっぱ胃がごとあげるんですか。え？どうやって食べるんですか。やっぱそうなるんですか。猿さんも。でも最終的にはちゃんと割って。食べます。いや、それは楽しかろうよ。へえ。面白いです、ね。そりゃそうっすよね。もう歩くもんね。早速歩行です。もうでもそれぐらいテンション上がっちゃってるってことですよね。はい、皆さん、秋も必見ですよ、こりゃ。取られたくないですよね。そりゃそうですよ。限りはありますからね。それでは持てない。あ、そっかそっか。トゲトゲだから。一生懸命。あー、楽しい。それも必見ですよ、皆さん。